Alright, let's go. Yo. Yo. Welcome, welcome, ブルマさんにお welcome. 願いして何かお食事をいただきましょうか。よ。次はどんな修行すっかな。ちょっと覗いてみましょうか、ビルさん。Okay, let's go. Ha 始めるとするか。後ろだ。見るので。そんなこ。食事と睡眠以外はこの俺との戦いだ。覚悟しておけ。そんな。死んじゃうよ僕。だったら強くない。この俺より、そして6ヶ月後にやってくるサイヤ人よりも。終わりだ。これでとどめだ。爆力マン。
なんでとどめだ。爆力マン。うわ終わりだ。くたばり。本気でやろう。すぐにわかるさ。こっちだ。待たせたな。覚悟はいいか。魔漢光殺法。Nice. Lord's luck. お父さん僕もちょっと